じはずんだもんなのだ。今回紹介するのはストラク3箱と汎用カードで作った忍者デッキなのだ。忍者は裏側表示を生かして戦うのが特徴で、他のデッキにはない難しさが面白いテーマとなっているのだ。早速主なカードたちを見ていくのだ。今回採用した忍者モンスターはこの7体なのだ。各モンスターの役割はこんな感じ。全部の効果を覚えるのは大変だろうけど、どれも大切だから頑張ってね。全ての基本となるのが忍者マスターハンゾーなのだ。召喚時には忍法カード、つまりは忍者の魔法トラックカードをサーチ。反転召喚と特殊召喚した時には忍者モンスターをサーチなのだ。特筆すべきなのはターン1がないことなのだ。大量展開する時にはハンゾーを繰り返し出すことを狙っていくのだ。また丸2の効果は時の任意効果なのだ。チェーン2以降に発動した効果でハンゾーを出しても2の効果はタイミングを逃してしまうのだ。よく注意するのだ。虫の忍者ミツは条件の緩い特殊召喚効果とモンスター効果無効の効果を持っているのだ。特に丸1の特殊召喚効果は大量展開していく時にかなり重宝するのだ。丸2のモンスター効果無効の効果はちょっと扱いづらいね。続いて空の忍者とばり。このカードも扱いやすい特殊召喚効果を持っているのだ。ただこのカードは別の忍者モンスターを特殊召喚する効果なので手札消費が激しいのが欠点だね。このカードで一番大事なのは丸3の融合効果なのだ。後で紹介する融合モンスターを融合召喚することで相手を妨害することができるのだ。また丸2の戦闘効果で破壊されない効果も相手のワンキル阻止で役立つから覚えておくといいのだ。獣の忍者枠も優秀な展開札なのだ。ドロー以外の方法で手札に加えるだけで特殊召喚することができるのだ。このカードを手札に加える方法はこのデッキでは主に2つあって、ハンゾーのサーチと後で紹介する装備魔法のカナムグラなのだ。丸2の回収効果も優秀でよく使う効果だね。10の忍者カゲロウなのだ。このカードは場に出た時に手札か墓地の忍者を裏側で特殊召喚なのだ。この特殊召喚は裏側だってところが一番のポイントなのだ。裏側表示のモンスターは融合素材にはなるけどリンクなどの素材にはならないのだ。ワンキルしたい時はリンクを使いたいデッキなので、この裏側表示特殊召喚をうまく扱えるかがデッキを回す時の注意なのだ。グリーン忍者は手札から特殊召喚する効果と場のモンスターの表示形式を変える効果なのだ。特殊召喚効果の方は特殊召喚してもモンスターを裏側にしてしまうので単純にリンク召喚の展開はできないんだけど、丸2の効果で裏側表示のモンスターを表にできるので、実は丸1の裏側にするデメリットは影響が少ないのだ。むしろリバース時に効果を持つ忍者とのコンボを積極的に狙っていくのだ。また周りの融合効果や忍法トラックと合わせて相手ターンにこのカードを墓地へ送り、相手モンスターを裏側にしてしまう妨害もできるのだ。そしてこのデッキのメインの妨害になるのがジオウなのだ。このカードが場に出てきた時、場のモンスターを2体まで裏側表示にできるのだ。この効果で裏側になった相手モンスターは表示形式が変更できないのでずっと封じ込められるのだ。長期戦になると丸2の効果も生きてきてリバースするだけで1枚破壊なのだ。ジオウをリクルートして相手モンスターを封じ込めるのが忍者の基本戦術なのだ。続いて忍者融合モンスターを見ていくのだ。どちらもお手軽に出てきてかなり重要なエースモンスターなのだ。両者とも種族が異なる忍者モンスターが素材で場の素材をリリースするだけで特殊召喚できるのだ。ヤグラマルは除去効果、メイゼンは妨害効果と戦闘補助効果があるのだ。それでは詳しく効果を見ていくのだ。ヤグラマルハイタってシンプルな効果で場に出た時にカードを1枚除外することができるのだ。このカードのおかげで忍者デッキは忍者カード2枚イコール1枚除去になるのだ。積極的に出していくのだ。
て明前なのだ。まず強いのは丸1の効果なのだ。自分の忍者モンスターは直接攻撃できるようになるので、一気に勝負を決めきることができるのだ。ジオウの効果などで裏側守備表示になっている相手モンスターが並んでいたとしても、無視してライフを詰めれるのが嬉しいポイントなのだ。そして丸3の効果も強力で、相手が効果を発動した時にはなるけど、デッキから忍者をリクルートできるのだ。ジオウだったりトガリだったりミツだったり、必要なモンスターを用意することができるのだ。忍者のリンクモンスターも紹介するのだ。忍者モンスター2体からリンク召喚できる才蔵は、忍法魔法トラップをサーチできる効果なのだ。先行で展開力が余っている時はこのカードを出して、忍法トラップを揃えて強力な布陣にするのだ。あるいは後攻でまくり札になる装備魔法を持ってくることもあるのだ。それではその忍法魔法トラップについて見ていくのだ。忍法魔法トラップはこれら4枚があるのだ。まずは装備魔法のカナムグラ。カナムグラは一見地味な効果ばかりなんだけど、実はどれも強いし、使い方も多様なカードなのだ。まず丸1の効果で超重要なのが、装備モンスターを忍者として扱う効果なのだ。ここで思い出してほしいのがメイゼンの丸1の効果。メイゼンは忍者モンスターが直接攻撃できるようにする効果を持っていたのだ。つまりメイゼンがいる状態でアクセスコードやバレスを出し、そのアクセスコードやバレスにカナムグラを装備させれば簡単に大ダメージを与えることができるのだ。これはワンキルする上で最重要テクニックなのだ。続いてカナムグラの丸2の効果は、墓地の忍者を除外して場のカードを破壊する効果なのだ。単純な除去として便利なんだけど、墓地の忍者を除外するというのが丸3の効果とつながっているのだ。カナムグラの丸3の効果は除外されている忍者を回収かセットする効果なのだ。つまり丸2で除外して丸3で回収するというのが忍者の展開の動きになるのだ。特に相性がいいのがバクなのだ。わずかなムグラの効果で墓地のバクを除外し、カナムグラが墓地に行った時除外されているバクを回収、さらにバクが回収された時の効果でバクを特殊召喚し、そしてバクが出た時の効果で墓地のカナムグラを回収。噛み合っててすごく美しい動きなのだ。ここまで聞いて気づいたかもしれないけど、カナムグラは単なる除去カードじゃなく展開カードなのだ。ということで覚えておきたい動きが2つあって、第一に相手にカナムグラを装備させる動きなのだ。カナムグラを相手モンスターに装備し、カナムグラの効果でその相手モンスターを破壊。こうすれば即座にカナムグラを墓地に送ることができるのだ。第2にカナムグラの効果でカナムグラ自身を破壊する動きなのだ。とにかくカナムグラを墓地に送って展開カードとして活用していくのだ。続いてトラックカードの落葉舞なのだ。落葉舞は場の忍者か裏側モンスターをリリースし、デッキから忍者をリクルートできるのだ。相手のカードもリリースできるのがポイントだね。丸2の効果は場の忍法をバウンスする効果。基本的にはこのカード自身をバウンスするのだ。こうすることでまたセットし直せば毎ターン効果が使えるというわけなのだ。続いてもう1枚のトラップは分身の術なのだ。レベルの合計がリリースした忍者以下となるようにデッキから忍者をリクルートできるのだ。基本的にはレベル8のジオウをリリースし、トガリ、ミツ、グリーン忍者やバクを一気に出すのだ。さっきの落葉舞とこの分身の術だと、分身の術の方が効果は強いんだけど、分身の術は場に高レベルの忍者が必要になるので、落葉舞の方を優先して使うようにするのだ。以上でカードの説明は終わりなのだ。続けて対戦動画を見てほしいのだ。まず1戦目、こちらの戦法でスタートなのだ。増援を発動、戦士族の半増をサーチ。そのまま召喚して効果。うららで止められたけど、忍者はトラップで妨害していくデッキだから、トラップを素引きできていれば展開できなくてもあまり問題はないのだ。一旦ターンエンドなのだ。相手は儀式の準備から大姫のみかんこをサーチだね。そのまま大姫の効果、サーチしたのは小村舞。さら
らに手札から伝承の近江観光発動。大姫を特殊召喚なのだ。墓地の伝承の近江観光の効果を発動。ここではハレを落としているね。小村舞でハレを蘇生。相手は手札も少ないし、対象耐性を付与する風利を出される前に法要を使っておくのだ。さあここでバトルフェーズ。みかんこにはライフを削られたくないので妨害を使っておくのだ。落葉舞を発動してリクルートなのだ。G を打たれたね。血を出して出た時の効果。モンスター2体を裏側にして表示形式は変更できないのだ。ちなみに裏側表示モンスターに装備魔法は装備できないのを覚えておくといいね。相手はアラベスクから情をバウンスして風利。エンドフェーズに入ってここで忍法杖を使っておこう。後続のハンズをドワンキル用のカナモグラをセットなのだ。1枚が2枚になるのは単純に強いね。ハンズを反転召喚から忍者モンスターサーチを狙うも相手は神比べ。デッキから任意の装備魔法。ここではブドンノーのハンゾーに装備。ハンゾーの効果は無効に。さらに忍法杖から動こうとすると相手は G。 相手ドローされたくはないしここは止まっておくのだ。分身の術だけセットしておくのだ。さらに落葉前で自身を手札に戻してセットすることで再利用なのだ。それではまた相手ターン。いきなりバトルフェーズで攻撃してきたね。単にダメージをもらうのは尺だから、落葉前で守備表示のハンズをリクルート。さらに特殊召喚時の効果でサーチ。相手も神比べの効果で装備魔法を回収しようとしてるね。ハンズで何をサーチするのか難しいけど、ここではバクをサーチから特殊召喚し、バク効果で墓地の忍法杖を回収しておくのだ。さらに相手はアラベスクから展開しようとしてるね。ミニをリクルートしてきたのでここで分身の術レベル4のハンズをリリースし、帳2体とグリーン忍者をリクルート。さらにそのまま帳の効果で融合。風利を出されて対象耐性をつけられる前にミニを除去するのだ。帳とグリーン忍者を素材にヤグラマルを融合召喚。ヤグラマルの効果でミニを除外。さらにグリーン忍者の効果でバクを裏側にして次のターンの反転召喚を狙うのだ。相手はホムラ前から風利を特殊召喚だね。軟化怪獣が来てターン終了。これはワンキルができそうだね。メイゼンは直接攻撃ができるので相手が無カンコでもダメージを与えられるのだ。次の試合なのだ。今度は相手が先行なのだ。まずは銀腕夏号。これで相手のデッキが分かりそうだね。相手はエルドリッチだね。スキルドレインを手札に加えてるのだ。3枚伏せてターンエンド。展開できるような手札ではないのでモンスターと魔法トラップを4枚をセットしてターンエンド。相手も1枚セットしてエンドフェーズ。落葉舞を使っておくのだ。ハンズをリクルートしてサーチ効果。相手はスキルドレインを使ってきたけどこれは月の書で壊すのだ。これに対して相手はミステイク。これでワンゾーのサーチは防がれてしまったね。とはいえ相手の妨害が見えてきたのだ。ハンゾを反転召喚。さらにカナムグラを装備。カナムグラは墓地の忍者を除外することで場のカード1枚を破壊するのだ。これには相手のドラグマパニッシュメントハンズオボとカナムグラを破壊されてしまったね。破壊されたカナムグラの効果発動。相手はヌトスで落葉舞を破壊しようとしてきたけど落葉舞は発動した時にしかリクルートできないので破壊する意味はないのだ。しかも自身の効果でバウンスもできる。カナムグラ効果は3つをセットしてターンエンド。相手のターン。相手はすぐにエンドフェーズ。落葉舞を使ってバクをリクルートなのだ。バク効果でカナムグラを回収。相手のスキルドレインは月の書を使って回避するのだ。こちらのターン。バクを反転召喚してまたもやカナムグラを発動。カナムグラの効果。邪魔なスキルドレインを破壊していくのだ。バトルフェーズに入ってバクで攻撃。落葉舞の効果でバウンスもしておこう。相手は拮抗勝負だけど包囲だけ除外しておいて落葉舞を再びセットしてターンエンド。
はエンドフェーズだね。エンドフェーズに不要米を使い、カゲロウをリクルート。カゲロウと墓地の金ムブラの効果をそれぞれ使い、除外されているハンゾウと墓地のバクをセット。ハンゾウ儚モグラの効果のコストで除外していたね。こちらのターン、そろそろアンキルしたいね。バクを反転召喚して効果発動。墓地の金ムブラをサーチ。相手はセンサーマンメズだけど忍者デッキには効きにくいね。再び金ムブラを装備。金ムブラの効果を発動して相手の永続トラップを割ろうとしたところでこちらの勝ちなのだ。忍者は永続トラップにも強いデッキなのだ。というわけで今回は忍者デッキを解説したのだ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価もお願いするのだ。